去年の12月から YMO の動画を続けて出してきて、今回が一応最終回になります。 YMO があえて歌謡曲というか歌物ポップスに挑戦した浮気な僕らを中心に、1983年末のアルバムサービスと3回までを話していこうと思います。1981年 YMO は BGM テクノデリックという尖ったアルバムをリリースし、売り上げは徐々に落ちてしまったんですが、音楽的な面ではやれることはやりきったという域まで達しました。解散という話もあったようですが、それは一旦置いておいて、1982年は活動休止ということになります。そんな中、坂本龍一さんは2月 RC サクセションの今和野清志郎さんとのコラボでシングルいけないルージュマジックをリリース。資生堂の CM ソングとして作られたもので、これが大ヒットし50万枚を売り上げます。この曲で YMO のメンバーという以上に坂本龍一という名前が広く浸透したように思います。個人的にも自分は当時小学3年生ぐらいだったんですけど、いけないルージュマジックで坂本龍一という名前を覚えました。そしてこの曲での奇抜なファッションやメイク、清志郎さんのパフォーマンスなど、すごいインパクトがあって、子供心に見ちゃいけないものを見ているような気持ちになったのを覚えています。また大島渚監督による映画戦場のメリークリスマス出演のため、82年8月から10月クック諸島、ラロトンガ島およびニュージーランドでロケ、そしてサウンドトラックも担当することになります。これが後にアカデミー賞を受賞するラストエンペラーなどの仕事につながっていきます。映画の公開は翌83年の5月になり、ちょうど君に胸キュンがヒットしていた時期と重なりますね。一方で細野晴臣さんと高橋幸宏さんは1982年5月アルファレコード内にエンレーベルを発足させます。これは細野さんがアルファレコード社長村井さんに YMO が成功したら自身のスタジオとレーベルを持ちたいと希望していたことが叶えられたものでした。まずは LDK スタジオというスタジオが作られまして、1982年2月から稼働しています。これはアルファの自社スタジオであるスタジオ A が YMO のレコーディングになると占領状態になって他のアーティストが使えないということ、そして打ち込み主体の制作に特化したスタジオ、その必要性から作られたという面もありました。ここから数年間 LDK スタジオが細野さんとエンレーベルの拠点となります。エンレーベル第1弾として1982年5月にリリースされたのが細野さんのソロアルバムフィルハーモニーです。これは1978年 YMO 結成直前のハライソ以来のソロということになりました。細野さんは YMO をやっている間はソロアルバムを出さないと言っていたそうで、その上でこの時期に制作されたということは、細野さんの中で YMO は区切りがつき、一旦終わったという意識があったのでしょう。このアルバムの制作は YMO では松武秀樹さんに任せていたシーケンサーでの打ち込みを自分でやるため、ローランドの MC4 を購入し、使い方をマスターすることから始まったそうです。そして途中からサンプラーのイミュレーターが導入され、細野さんはこの機材に没頭し、搬入されたその日に2曲を作り上げたそうです。全体に聴けるミニマルな要素とサンプリングサウンドはテクノデリックの続きとも言えますが、重々しさはなくリラックスした感じを受けるアルバムです。1982年6月には高橋幸宏さんのアルバム What Me Worry 僕大丈夫がリリース。前作ニューロマンティックに続きロンドンレコーディングが行われますが、効率と予算的な面からドラムなどは日本で録音され、上物をロンドンエアスタジオでダビングするという形が取られました。ゲストとして前作に続きトニー・マンスフィールド、新たにギターでビル・ネルソン、1曲のみボーカルとベースでザイン・グリフが参加しています。そして特筆すべきは日本語の歌詞の曲が2曲ですが収録されたことでしょう。基本的には前作の延長線上にある
ヨーロッパ的なエレクトロポップなのですが、日本語の歌物の面がこの辺りから芽生えてきていて、それが活動再開後の YMO や後の幸宏さんのソロにつながっていきます。ちなみに幸宏さんはこの前にムーンライダーズの鈴木圭一さんとのユニットザ・ビートニクスを結成。1981年12月にアルバム出口主義をバップレコードからリリースしています。こちらの方がむしろ BGM やテクノデリックの流れを組むダークで重く尖ったサウンドになっていますね。エンレーベルは細野さん、幸宏さんのソロと YMO のほか、ゲルニカ、戸川純、立花はじめ、サンディ&サンセッツ、越美晴、インテリア、テストパターン、井ノ山ランドなど、強烈な個性のアーティストの作品をリリースしていきますが、1985年に約3年という短い期間で活動を終えます。 YMO のシングル「君に胸キュン」は1983年3月にリリースされますが、これはカネボウの CM ソングとしてタイアップの依頼から制作が決まります。この80年代前半は化粧品メーカー資生堂とカネボウの CM から多くのヒット曲が生まれており、細野さん作曲の山下久美子、赤道小町時、矢野顕子、春咲小紅、今和の清志郎プラス坂本龍一のいけないルージュマジックもそんな中でのヒット曲でした。 YMO は実質このまま解散してしまう可能性もありましたが、細野さんは YMO で実験的なことをやって逆にみんなソロでポップなことをやるようになった。それは逆だと。本来は YMO でポップなことをやるつもりだった。だから最後にポップスをやるっていうのはある意味原点回帰、本来の姿に戻すという考え方だったようです。そして細野さんは松本隆さんにチャートで1位を取りたいと言って歌詞を依頼します。結局オリコンチャートは2位止まりでしたが、 YMO のシングルとしては最高の34万枚を売り上げました。そしてシングルを作るならアルバムもということで、浮気な僕らの制作も決まります。浮気な僕らのレコーディングは1982年10月から始まっています。機材的にはサンプラーにイミュレーター、ドラムマシンにリンドラムの LM2 が使用され、幸宏さんがドラムを叩いていない曲も多くあります。そしてこのアルバムから松武秀樹さんが外れ、シーケンサーでの打ち込みは細野さんの曲は自身で、他の曲は若手のスタッフだった藤井武さんが行っています。また幸宏さんの What Me Worry に続き、ギターでビル・ネルソンが参加しています。彼はギターで持続音を出すイーボーという器具の使い手で、そのギターらしからぬ独特の音色が随所で聞かれます。レコーディングは1983年1月まで続いて、3月にシングル「君に胸キュン」がリリース、83年5月にアルバムがリリースされています。では浮気な僕ら聴いていきましょう。1曲目「君に胸キュン」、作詞松本隆、作曲 YMO による先行シングル。カラフルだけど淡く優しい音色、これでもかというぐらいキャッチーなメロディーと歌詞は、歌謡曲というには日本的な情緒、湿っぽさみたいなものは皆無で、新時代のポップスって感じがします。確かに30過ぎの男性が歌うには可愛らしすぎる曲で、悪ふざけ感はあるのですが、おしゃれだし聴いていてとても心地いい曲です。2曲目 Expected Way 希望の道、幸宏さん作詞作曲によるアップテンポの曲。そのまま幸宏さんのソロアルバムに収録されていても全く違和感のない曲ですね。実際インタビューで幸宏さんはポップな歌物になったこのアルバムは自分のソロアルバムに近いと言っています。3曲目フォーカス、作詞は細野さんとピーター・バラカンさん、作曲は幸宏さんと細野さんの共作。重めのどんよりとした曲調で歌われる歌詞は、当時有名人のスキャンダルなどを写真付きで掲載して話題を呼んでいた写真週刊誌を題材にしています。歌詞にはキャッチーさがあるのですが、曲自体は実験性の強いものですね。
4曲目、音楽。坂本龍一さん作詞作曲。非常に軽やかで聴いているとウキウキしてくるような曲です。これは当時3歳だった娘の坂本美優さんのことを歌った美優さんのために作った曲と言っていいかなと思います。坂本さんの曲の中でも特に親しみやすくってエバーグリーンな魅力を感じます。5曲目、Opened My Eyes。幸宏さん作による英語詞のダンサブルな曲です。当時のイギリスのシーンを意識したかのような力強くファンキーなビートは、後の幸宏さんのソロアルバム Wild and Moody を彷彿とさせるものがあります。6曲目、You've Got to Help Yourself。以心伝心予告編。後にシングルカットされる以心伝心の30秒ほどの短い予告編です。7曲目、ロータスラブ。細野さん作詞作曲の中期ビートルズを彷彿とさせるサイケデリックな曲です。細野さんはもともとアメリカ志向で、ビートルズはそれほど好きでもなかったそうなんですが、この時期多分81年頃から幸宏さんの影響もあってか、すごく好きになってハマっていったみたいなんです。この曲はそれがもろに出ていますね。浮遊感を感じるサウンドと細野さんの低音ボーカルが癖になる中毒性のある曲です。8曲目、開口。坂本さん作詞作曲、疾走感のあるリズムと鐘の音が印象的な曲です。歌われる歌詞は YMO の解散を意識したものなのでしょうか。はっきりした意味は語られていませんが、短い歌詞なので、だからこそいろいろ想像できて印象深いものになっています。9曲目、Expecting Rivers 希望の川。幸宏さん作詞、作曲は幸宏さんと坂本さんになっています。可愛らしい感じのメロディーを持ったポップな曲です。個人的なことを言わせてもらいますと、この曲を初めて聴いたのは3回ライブを NHK-FM で放送した時で、そのライブバージョンはめっちゃテンポが速かったんですよね。それがノリノリでかっこよくってすごく好きだったんですけど、後にこのスタジオ版を聴いて遅って思って、それが未だに思っちゃうんですよね。でも曲自体は思わず口ずさんじゃうような好きな曲です。10曲目、Wild Ambitions。この曲は作詞細野晴臣、作曲細野晴臣、坂本龍一となっていまして、これは唯一細野さんと坂本さんでの共作だということです。 BGM の頃にはかなり関係が悪化していたと言われる2人ですが、この頃には幾分和らいでいたことが伺われます。印象的なリズムループは坂本さんが TR808 で作り、ベースアンプで鳴らして録音されたそうです。それに対して細野さんがシンセなどを乗せていったそうで、浮遊感や幻想味を感じる曲になっています。また坂本さんによるピアノソロはどこかビートルズの Let It Be を思わせるところがあり、エモーショナルな感じもあります。なんとなく雰囲気が明るいのでポップに聞こえますが、よく聞くと実は結構実験的なサウンドの曲ですね。個人的にこのアルバムで一番好きな曲です。一般的には YMO が歌謡曲をやったアルバムと思われていますが、改めて聴いてみるともろに歌謡曲をやろうとしているのは君に胸キュンぐらいに感じます。希望の道、希望の川あたりは歌謡曲的と言ってもいいかもしれませんが、坂本さん作の曲はキャッチーだけど歌の比率が少ないので歌謡曲っぽくないですし、細野さんメインの曲はテクノデリックの第2弾みたいなものと細野さん自身が言っているように、実験性が強かったり再化色があったりします。しかし YMO の中では思いっきりポップでキャッチーな歌物アルバムであることは間違いないですね。1983年7月にシングル過激な淑女をリリース。作詞は松本隆、作曲は YMO となっていますが、この曲は細野さんが中森明菜さんに書いたけどボツにされた曲というのは有名な話だと思います。実際の話は作詞の売野正夫さんの提案で、詞線で作られたのがキンク、曲線で作られたのが過激な淑女でしたが、
キンクが採用された結果、歌詞が作られなかった没曲に松本隆さんが歌詞をつけて YMO のシングルにしたのが過激な淑女だということです。自分はキンクも過激な淑女もどっちも好きで、余談ですがこの辺りから、中森明菜さんのファンにもなっていきます。1983年8月、高橋幸宏さんのソロアルバムバラ色の明日がリリース。より歌に重点を置いた作品になっていて、前触れやかげろうといった曲はウイスキーの CM ソングになりました。ブライアン・フェリーやバート・バカラック作品のカバーもあり、とてもメロウで大人っぽい印象のアルバムです。1983年9月にシングル「以心伝心」をリリース。この曲は国際連合による世界コミュニケーション年のテーマ曲として NHK の番組の合間などに流れました。この曲は浮気な僕らと同時期に録音されていましたが、 NHK での放映に合わせてリリースされました。そして1983年10月に3回することを発表します。1983年12月に3回記念アルバムサービスがリリースされます。もともとは浮気な僕らが最後のアルバムになる予定でしたが、アルファレコード側から以心伝心を収録したアルバムをという要望があり制作されました。83年7月から制作は始まりましたが、3人とも多忙を極めていたため、かなり厳しいスケジュールの中録音されたようです。中には歌詞ができていないため、ボーカル抜きでミックスしておいて、締め切りギリギリでボーカルを加えるということもあったそうです。曲数も7曲とミニアルバムにしかならない数だったため、その曲間を埋めるように三宅裕司さん率いる劇団スーパーエキセントリックシアター、略して SET のコントが収録されました。これは当時幸宏さんがパーソナリティを務めた深夜放送高橋幸宏のオールナイトニッポンに SET がレギュラー出演していたことから、幸宏さんの提案で実現しまして、サービスはフルアルバムとしてリリースされることになりました。ではサービスの曲聴いていきます。リンボーは幸宏さんと細野さんの共作で、ベースラインの気持ちいいファンキーな曲です。ザ・マッドメンは細野さんの単独作。こちらもファンキーな曲ですが、せわしないリズムパターンが独特の緊張感を生んでいます。チャイニーズ・ウィスパーズは幸宏さんの単独作。こちらもファンキーなリズムですが、幸宏さんらしくヨーロッパ的陰り、哀愁を感じる曲ですね。以心伝心 You've got to help yourself は作詞細野晴臣、ピーター・バラカン、作曲坂本龍一、高橋幸宏。こちらは浮気な僕らと同時期に録音されたということで、やはりどこか中期ビートルズを彷彿とさせるところがあります。またどうしても最後のシングル3回の時の曲という印象が強く残っているので、リアルタイムで聴いていた人にとっては感慨深いものがある曲なんじゃないでしょうか。個人的にも明るく高揚感を感じるけど、寂しさみたいなものを感じちゃう曲ですね。Shadows on the Ground 坂本さん、幸宏さんによる共作。落ち着きのある AOR 的な曲で、当時はピンときてなかったのですが、今聴くとめちゃくちゃいいですね。シュワーっとしたシンセにちょっと変則的なパターンで入ってくるドラムス、幸宏さんの低音ボーカル、ベースラインにピアノ、どれもが心地よくかっこいいです。See Through は作詞ピーター・バラカン、作曲 YMO。 シングル過激な淑女の B 面だった曲で、マイナー調の切ないメロディーは歌謡曲的とも言えますね。サウンド的にはかっこいいエレクトロポップになっています。パースペクティブは坂本さん作によるバラード。歌詞は続いていく毎日と別れについて淡々と歌われています。何とも言えない切なさ、寂しさを感じますね。この情緒的で美しい曲で YMO の扉を閉める、そういった印象を残して終わります。サービスの曲を改めて聴いてみると、非常に完成度の高い聴き応えのある曲が多いことに気づきます。細野さんも後に
YMO の完成形で成熟度が高いと語っていますね。SET のコントはあまり評判がよろしくないようですが、当時小学生だった自分にとっては結構面白くって、友達とゲラゲラ笑って聞いていました。しかし増殖におけるスネークマンショーのような毒気はないので、それを知っていたリスナーからしたら物足りないものだったというのは理解できます。サービスの発売と前後して1983年11月から最後の国内ツアーが行われます。11月23日の札幌から始まりまして、12月22日の日本武道館が最後の公演となりました。ゲストにイギリスの人気バンド ABC のドラマーデビッド・パーマーが参加。デビッド・パーマーはこのツアーに参加するために ABC を脱退したとも言われています。武道館公演の模様は12月29日に NHK-FM で、12月31日に NHK のテレビで放送、そして84年の2月にアフターサービスというライブアルバムとしてもリリースされました。ここでの演奏アレンジは初期の曲でも高質できらびやかな音になっていて、たった5年間のことなんですけど、時代の変化を感じさせるものでした。こうして YMO は3回、一つの時代が終わったって感じはありましたね。1978年の結成時にはコンピューターやシンセサイザーをメインに据えたいわゆる打ち込み系の音楽は全く一般的ではなかったのですが、 YMO のブレイクとともに日本中に広がって、83年には珍しいことではなくなっていたと思います。もちろん YMO の力だけでそれが広まったわけではないのでしょうが、日本の電子音楽、打ち込み、今でいう DTM へと発展していく流れの中で、とてつもなくでかい存在だったのは間違いないと思います。コンピューターやシンセサイザーを使った音楽がキーなものではなく、普通なものとして一般へ浸透し始めたのと同時に YMO は参加した、そんな印象を自分は持っています。はい、というわけで YMO の動画のシリーズ、今回で終わりですけど、それぞれのソロアルバムや YMO 周辺のアーティストなんかはこれからも取り上げていこうと思っているので、よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。